桜。何これ。小雪は。何個でしょここは。はい、桜を見てみこう。そうかない。もこもこだね。もこもこですね。もこもこですね。あれ何やばい。アマンゴさん。かわいい。ねえねえ、ダメだよ。紐を引っ張らないでくださいって書いてあるから。そうだよ。引っ張った。引っ張っちゃった。そうそうそうおい、そこに猫いるからな。かわいい。かわいい。あら、怖い。桜だ。目が見えない。なんかちょっと来たお願い。やばいよ。ちょっと来てってさ、見てて。ほい。これ。ほい。ほい。ほい。
ほいすごくほい面白いほいよね。すごくないすごいね。僕のことが大好きみたいだよ。カッパだ。猫、この猫かわいい。かわいい。それは本物の猫ではない。書いてある書いてあるかあ、本当だ。な。届かないよそれは。あら、怒ってる。怒ってる。猫怒ってる。ダメ。小雪そっち。データのとこ。小雪触って。ダメだよ。踏んじゃうからね。言った。言った。いい子いい子してって言ってるんだから、ほら、いい子いい子して。やだ。あら、見て、雪降ってる。雪降ってる。お父さん、ちょっと来ててちょ。もう一回。なんでだよ、毎回なんだよ、次。ダメだよ、尻尾やっちゃう。ダメだよ。噛まないね。軽く噛むだけです。触りたい。小雪ラーメンも。もう一回。小雪。小雪ラーメン、小雪ラーメン。